はい、こんにちは、吉田です。今日はですね、前にもお話はしてあるんですけれども、もっとちゃんと具体的にですね、もうちょっと構造的な部分が分かりやすいように、品質保証っていうものはどういうものなのかっていうところをですね、会社の中でどういう位置づけになって、取り組まれるべきものなのかっていうところをですね、ちょっと具体的にもうちょっと分かりやすくですね、構造的にご説明しながらお話をしようかなと思います。というわけでですね、今日はこんな感じの話の流れになります。でまずですね、最初に品質保証について、品質保証ってどういうことなのっていう話をちょっとしていきたいと思います。はい。で、品質保証っていうところとですね、それを取り巻く、もっと皆さんがですね、普段日々の業務の中で具体的に触れる部分っていうのがどういう形になってるかっていうとですね、こういうふうになりますね。まず皆さんはですね、普通に仕事をしてたら、まずですね、検査業務は日常的にあると思うんですね。日々の、もしくは変更が入った場合に確認する作業がありますね。これ検査ですね。その検査の中で出てくるものは、その時その時の検査データだったりとか、あとは、工程が動いているところであれば、その検査を工程の動作ごとにやったりとかして、それを日常管理データとして保管しておくっていうようなことをやったりしますんで、そういうところの、検査業務ですね。日常管理業務ですね。要するにこれは日常管理として実際に運用されるんですが、実際にここで異常値が出た場合、あれおかしいよっていうふうに、声が上がるわけですね。なんかおかしかったら言ってねっていうふうになるわけですから、ここで声が上がるわけです。はい。で、そこで、その次の段階に移るっていうところがあります。それが何かっていうと、品質管理ですね。品質管理、クオリティコントロールっていう言い方をしますけれども、要するにクオリティコントロールなんですね。コントロールっていうところは、管理っていう訳語もあるわけですけど、また別の訳語を使ったら制御ですよね。要するに品質を維持しましょうと、維持できるように、制御しましょう、コントロールしましょうっていうところなんですね。だから品質管理なんですよね。はい。で、ここでやることっていうのは何かっていうと、決められた確認事項に対して変化の状況を追跡すると。皆さん製造業の方で、だと、工場の中で管理図とか扱ったことがある方、出てるのを見たことがある方っていうのはいらっしゃると思うんですけど、そういう中でですね、企画値、狙い値に対して、交差の幅、これぐらいだったらブレてもいいよって幅があって、その中で、どういうふうに、日常の日々の検査データ、管理データがですね、推移しているかみたいなのを見たことがあると思います。で、その動きによって、じゃあ、ちょっとこんな風になってるな、なんか今回こういう傾向が強いな、じゃあどうしようかとかですね、そういうことを、そういう維持できるように、状態を一定に維持できるように、コントロールするっていうのが品質管理業務になってくるわけですね。で、場合によっては、その確認する内容っていうところが、ちょっとこれだけだとわかんないな、もうちょっと調べてみようかとかですね。そういうところで、管理のやり方、対象のパラメータをちょっと増やしてみたりとか、して確認作業を、続ける。で、その確認して、その変化が発生している要因がつかめそうであれば、もしくはつかめたら、それに対して、こういうふうに変更を加えて、また安定した状態に戻そうかっていうような感じの対応方法を検討したりとかする。要するに、施策の検討と実施っていうところですね。っていうことをやるような業務が、品質管理業務なんですね。で、大体ですね、顧客、クライアントから図面を渡されて、こういうものを作ってほしいんですっていう依頼を受けて、業務をしている会社だと、この品質管理業務までで止まることが多いと思います。なんでかっていうと、その求めるものっていうのは、その図面に規定されているので、逆に言うとそこを、どうこうするっていうことがなくなるわけですね。
なので実はその最終段階、その上位概念として次にある品質保証領域っていうところは業務として持たなくても業務としては回るっていうことがあります。じゃあその品質保証っていうのは何をやるのかっていう話ですね。品質保証っていうのは対象となる製品とかサービス、要するに自社で作って売り出すもの、自社で作って売り出すもの、顧客に引き渡すものに対してですね、品質、このぐらいの品質は持ってなきゃダメだよね。こういう性能は実現してないとダメだよね。とかいうことを、設定しますと。で、それが確認できて、どういうふうに確認できないと、実際に顧客に引き渡しちゃダメだよねとか、市場に対してこういうものを販売しますって言っちゃダメだよねとか、そういうふうなことを考えていきます。で、ここでですね、気をつけていただきたいことが一つありまして、ここでですね、その品質目標に対してどういうふうに評価をするか。で、その評価っていうのをどういうふうに運用するかっていうところも非常に重要なポイントになってくるんですね。例えば目標とする性能が決まりましたと。目標とする性能が決まって、とりあえず開発段階ではその性能を達成することができましたと。で、今度は量産に移行するんですけれども、量産に移行する、要するに販売用の商品として生産をする。もちろんその時には1個2個じゃないですよね。たくさん売りたいからたくさん作りますよね。で、そうなった時には、じゃあ最初に1個作ってみた時にできた、その目標を達成した方法っていうところがちゃんと再現できてるかなというようなところが検討される、確認されるわけですね。で、それを確認するための管理の方法っていうのを、検討しておかないといけないわけですね。そういうですね、目標に対する望ましい管理状態の設定、決め打ち、決め事っていうようなことを考えるっていうのも品質保証の大事な仕事になってきます。で、実際それが運用が始まった時には、皆さんですね、行く方にいたか、来る方に、お迎えする側にいたかでちょっと感覚は違うと思うんですけども、監査ってありますね。工程監査とかですね、工場監査とかね、言われるものがあったりとかして、実際にお客様の会社の担当者がいらっしゃったことがありますっていう会社さんもいらっしゃるでしょうし、実際お世話になってる工場にお邪魔したことがありますって会社さんも方もいらっしゃると思うんですけど、そういう形でですね、監査っていうところに行くわけですね。それっていうのは設定された目標、その品質目標に対して実際にそれをこうやれば満たせるねっていうふうに事前にその施策の時に検討したその作り方、仕事全体の段取りっていうのが維持できてて運用できてるかっていうところを確認するっていうところが目的になるわけですね。で、それをちゃんとこれからも維持してねっていうふうにお願いするっていうところが、監査の主な目的っていうことになりますと。なかなかですね、監査っていうと、厳しい話も出たりとかして、なかなかしんどい気持ちになったことがあるとかですね、想定以上にもうビジネス的になかなか厳しい状態の要求が来るっていうようなこともあってしんどかったっていうような経験がおありの方もいらっしゃるかもしれないですけど、要するに監査っていうところの意味はこういうことなわけですね。というわけでですね、これそれぞれですね、この3段階でそれぞれの業務の意味がありますというところなんですね。で、それぞれの業務の意味っていうのをもう一度ですね、細かくお話ししていきましょう。まず、検査業務の意味ですね。検査業務っていうのは、基本的にやるのは OK か NG かの判定なんです。決められた企画、決められた、狙いに対して、それを出来上がったものが満たしてるかどうか。満たしてなければ、それは、お客様には引き渡せないし、満たしてるんであれば、それは無事に出荷できるお客様にお渡ししていいっていう風になるわけですね。要するに品質保証業務
または品質管理業務の中で決められてきた基準っていうところと、決め方ですね。その測り方も含めて仕上がった製品が満たしているのかっていうのを判定する。決められた基準に対して決められた測り方をして、その決められた基準を満たしているのかどうかを判定するっていうのが検査の意味なわけです。非常に重要なポイントですね、これが。品質管理業務の意義なんですけれども、その日々の検査業務で検出されてくるデータとか現象っていうのをちゃんと追跡とか監視をして、その状態を安定させることが仕事になってくるわけですね。なんか異常があったりした場合に対応して状態を安定させる。その異常がなくても出てくるデータの傾向っていうのを見ながら、これはどういう状況かなっていうのを考えつつ、ちょっとこれがこのまま推移して規格値、交差の範囲を外れるようなことがあれば、これはどうしたらいいかなとか、そういうことをですね、考えていくっていうのが品質管理業務の目的になってきます。で、必要に応じて、測定する、検出する対象とか、要するにですね、普段検査している内容だけで足りないなってなった場合には、追加でですね、確認する項目を、ちょっと考えて、で、さらにですね、それはその時だけ追加で確認すればいいのか、そうではなくて、毎日これから確認するようにしなきゃいけないのかとかですね、そういうところっていうのの、検討っていうのも、必要になってくることもあるかもしれないですね。つまりですね、その検査基準とか検査方法の妥当性っていうのの評価ですね。で、より有効な管理状態を作れるようになるっていうことが、品質管理上必要なことになってくるわけですね。で、最後にその品質保証の意味なんですけれども、これはですね、この検査と品質管理の時にはもうすでにですね、作るものが決まっていて、で、作り方も決まっていて、その状態がどうなってるかっていうところを決めていく、運用していくっていうところが、主だったんですけれども、品質保証になるとちょっと話が変わってきます。そもそも自分たちは何がしたかったんだろうねと。このビジネス、この企画、この商品、今回受注した案件に対して自分たちはどういうことができるだろうねっていうのを会社全体の目的として、会社全体の存在意義とか、会社全体の仕事として考えた上で、自社がその展開する製品、サービスに対して必要な品質を定義する。これぐらいじゃなきゃダメだよねと。まず求められる要求仕様っていうのは出てくると思うんです。例えば、スポーツカーが欲しい。そのスポーツカーは300キロは出て欲しいと。時速300キロ出せるスポーツカーが欲しいって言ってるお客様がいます。300キロ出せるはそうなんだけど、例えばですね、300キロ出して、1回だけ出て壊れちゃうんじゃダメですよね。壊れないで止まってお客様が降りられなきゃダメですよね。とかね。そこに対して必要なことっていうのが、その単純に要求仕様に対していろいろあるわけですよ。その要求仕様を満たすためにもそうだし、このうちの車で300キロ出せるようにするためには、うちの中ではこのエンジン積まなきゃダメだよねとか、ないから新しいエンジン作ろうかとか。で、それを乗せて、ちゃんと高速を出した時にも、ちゃんとコントロールできる車にしなきゃダメだよねとか。要するにそのやらなきゃいけないこと、品質として達成しなければいけないことを決めなきゃいけないんですね。で、これを決めるっていうことができるっていうところが、非常に重要なことになってきます。要求仕様だけじゃダメなんです。お客様がこれが欲しいって言ったから、じゃあこれを作ろうではないんです。それを満たすためには、じゃあどういうふうに商品としてなってなきゃいけないんですか？製品として何が満たされてなければいけないんですか？っていうのが会社全体としてですね、検討されて決められてないといけないんですね。それが品質を定義するってことなんです。実際にですね、自分たちの会社が、実際にそれを作って、開発して、実際に製品設計をして、実際に量産までこぎつけて販売をしていくわけですけれども、その販売をするときに関して、この会社全体のシステム、会社ってシステムです。会社っていうのはある入力、注文が入るとか、そういうところに対して
適切なアウトプット、その商品を販売する、サービスを提供する、そういうことができるっていうことが決められている、その決められた形の中でできるようになっているっていうのが会社というシステムなんですね。その自分たちが、その会社ですよ、その会社を作った人たち、その会社に勤めている人たちが、我々はこういうことが仕事ですって言った時に、それを実現するための組織を設計しているわけです。設計して構築しているわけです。その設計し構築した組織がちゃんと動いて製品をリリースできているか、製品を出荷できているか、これを監視するっていう仕事が非常に重要になってきます。こういうものを作んなきゃダメだよね、こういうふうに作んなきゃダメだよね、それを決めただけでは仕事は終わりません。作ると決めたもの、作らなきゃ、こうしなきゃいけないと決めたもの、その決めたもののその品質の定義、かつその品質を確認する手法も本当は作んなきゃいけないですね。それっていうのはその組織を設計するっていう時に入ってくるんですけど、実際に新しいものを作るってなった場合には、それがこうやれば確認できるよねっていうところをまで決めないとそのシステムにならないんですね。だからその確認するっていうところも含めて品質を決めていく。それで実際に市場に対して商品を提案していくっていうところを実現するっていうところを特に内部的にですねやってるっていうのが品質保証の業務になってくるわけです。で、もう一つ商品を販売したらその商品に対してフィードバックがあるはずです。お客様の反応があるはずです。いい反応嬉しいですよね。買ってよかったよって言われたら嬉しいじゃないですか。これいい商品だねとか、この車かっこいいねとか言われたら嬉しいじゃないですか。でもそういう声ばっかりじゃないわけですね。いや、むしろそういう声じゃない声の方が大きい。どうなってくるかっていうと、なんだこれはと。こうやって言ってたから、これができるって言ってたから買ったのに全然できないじゃないか。どういうことだ。お客様からお叱りを受けるとか、不良が発生するとか、これ壊れちゃったんで修理してくださいとか、出戻ってくる。そういうことがあるわけですね。で、実際にそれの内容を分析したりして、実際に設計だとか、開発だとか、あとは生産工程だとか、もうすでに動いている会社のシステムの内部の部分に、適切な部分にフィードバックしていくっていうところも品質保証業務になっていくわけですね。なんかこういう風になっちゃって、これ使ってるうちになんかここ壊れちゃったんだってと。ここ壊れないようにするにはどうしたらいいのかな、これ何が悪かったの、作り方が悪かったの、それともそもそもの部品が弱かったの。部品が弱かったんだったらもっと強くちゃんと持ちがいいように作り直そうよと。そうすると次の機種で設計が変更される。場合によってはその機種で設計を変更して、交換用の部品としてリリースするっていうようなことが起こることもあります。で、そういうふうに対応を決めていく。フィードバックしてよりその商品、そして会社の仕事全体が良くなるようにフィードバックをしていくっていうところが品質保証の領域だったりします。皆さんお分かりいただけたでしょうか。皆さんの会社でやってるのはどこの業務までですか。皆さんのこれを見てる人によっては、自分がやってるのは検査までだなとか、少なくともでも検査までしか自分が少なくとも毎日会社行ってて見ることはないですけどねっていう方もいらっしゃると思うし、品質保証なんてやってるところあるのっていうような会社さんもあると思います。さっき言ったように、お客様から図面が出てきて、その図面に対して答えとしてのその部品を生産して返すっていうような場合、部品だったり商品を生産して返すっていう場合は、基本的にはその保証業務っていうところの大半はお客様の方が担うことになるので、実際にですね、その皆さんがお勤めの仕事の中で触ることはあんまりないかもしれないです。でも存在してないことは絶対にないです。誰かがどこかで確実にやっています。そういうふうにですね、会社の仕事というのは回っています。特に製造業の仕事の場合、その作るプロセスっていうのがこのように回っています。はい、なんでですね、最後になんでこんなことをお話ししようと思ったかっていうのを最後にお話ししておこうと思います。今の日本の製造業というか今の日本に出回っている製品っていうのはもう皆さんよく見る通り、もう外国製のものが非常に多いですね。要するにですね、日本が世界に対してものづくりで商品を売ってい
く時代っていうのは終わってしまったっていう部分は正直言うとあるというのはあると思います。ただですね、時代の要求とか要請としてニーズは細分化するし、場合によってはですね、生産地っていうのもこれから細分化させた方がいいっていう部分もあります。何より日本っていう国は少なくともですね、昭和の時代工業で発展してきた国です。少なくともですね、明治維新からの近代化で工業をベースにして、経済を伸ばしてきた国が日本ですね。だからこそ今の生活の基盤があるわけです。で、ここまでですね、工業製品っていうのが出回ってくると、もう工業というのはですね、もうインフラの一部なんですよね。で、そういう意味で、このインフラというのがですね、自国で賄えるというところは非常に重要なんじゃないかなと思うわけです。つまりですね、今皆さんが売っているもの、買って使っているものが、極力ですね、自分たちの手で作れるようになったら、その方がいいなと、個人的には思っているわけです。で、そういう要求もですね、これからおそらく強くなると思います。日本に完成品メーカーを増やしたいと、私は思っています。私自身ですね、実は完成品メーカーに勤務した上で、その上で独立して、実はですね、特に PR コンテンツの制作っていうところを業務にしてきたわけですけれども、日本に完成品メーカーが増えるっていうことによって、日本からまた独自の製品が出たりとか、日本自身で他国に頼りすぎずに、頼るなとは言わないし、他の国のもの、他の会社のものっていうのが悪いとは思わないので、そういう意味ではそちらを買うこと、使うことがあってもいいんですが、日本からも何かを提案できるように、よりですね、工業とか、そういう製造業の領域をベースにして、もっとですね、日本からもいろいろ発信ができたらいいのになというふうに個人的に非常に強く思うので、今このタイミングならですね、まだ製造業完全に日本の中でゼロにはなってないです。だからこそ、今ならまだやろうと思えばできると思います。商品を開発できる企業、新しく商品を市場に提案できる企業が増えたらいいなと思っています。なので製造業とか、要するにですね、加工の請負をしている会社っていうところもですね、自社のブランドだとか商品っていうのを持って販売ができるようになるとか、もしくは自社でサプライチェーンを構築して新しい商品を投入できるような能力を身につけるとか、そういうことができるような会社が増えたらいいなと思ってます。そのためのお手伝いをさせていただきたいなと思って、実はこの品質保証という領域のお話をしようと思っています。なんで品質保証がそうなるのか、これはまたちょっと次回ちゃんとお話をしたいと思いますけれども、この品質を定義するっていうところ、要するに何が求められているのかなっていうのを考えること、それを技術に置き換えていく、考えていくところっていうのは、品質っていうところがキーになってくるんですね、実は。というわけでですね、品質保証について、これからですね、新製品開発をしていく上で品質保証っていうところに取り組まなきゃいけないっていうのはどういうことかっていうところをですね、これから、より細かくですね、ご説明していきたいと思いますので、よろしければチャンネル登録と高評価をしていただいてお待ちいただけると、大変嬉しいです。ぜひですね、フィードバックをいただければと思います。ぜひともよろしくお願いします。ありがとうございました。今日はこれで失礼します。